こんにちは。今日はこのカラフェレスラベっていう糸をこの前パンドラハウスで購入してきたんですけど、これ5玉使ってもう上からかぽってかびるタイプではなくて、前でこう開け閉めできる、着脱できるものを作っていこうと思います。なのでボタン用意してますね。ボタンで留めてやるタイプなので結構簡単に作れると思うんですね。まあ、細編みでやるか、いつもの細編み鎖編みでやるか、ちょっとどっちか今迷ってるんですけど、まあ、やっていこうと思います。まあ、普通の細編みでも十分こう可愛くできていくと思うんですよね。この糸がめちゃくちゃ可愛いんで、まあ、この詳しい説明は前にやってるので上にリンクを貼っておくので、よかったら見てみてください。もうね、情報が被るからちょっと省いていこうかなと思いますね。で、この中から取っていって、まあ、結構これも入ってますね。32m 入ってます。それで、まあね、長く編んでいって、こう前でペタペタみたいな感じですね、イメージ的にはわかりますかね。なので結構ね、合わせていきやすいんだと思いますね。で、8mm で編んでいきます。で、こういう風にして、まあ、糸がね、こう太かったり細かったり、太かったり細かったりですね。こんな感じ面白いですね。こういう風にして、これもいろんな色ありましたね。で、なんかこの糸、あ、これでね、グッとして、ここから鎖編みをね、1、2、3っていう感じで、まあ、ゆったり編んでいこうと思います。で、何目編んだかっていうのもちょっと言っていけたらなと思いますね。こういう感じで鎖編みを作っていきます。ではやっていきます。鎖編み70編んできました。で、ここでいつもだったらこういう風にね、スヌードやったらこういう風につなげて、まあ、曲がらないようにとかするんですけど、まあ、本当にね、平らに編んでいくんで、まあ、そういう点ではもうすごい楽に編んでいけるんじゃないかなと思いますね。で、立ち上がり1つ位置をします。まあ、70編んでますね。今言いましたっけ。で、ここじゃなくて、ここ裏山を今回は取っていこうかなと思いますね。こういう風にでね、ちょっと思ったのが、こういう分厚いところはゆったり割と編めるんですけど、この細いところですね、細いところはね、ちょっときつく編みがちなので、意識してちょっとゆったり編んだりとかしてます。で、こういうとこもね、ちょっと70、私はね、こう不安なので、数えていきますね。70あるかどうか。で、マーカーをここにね、つけていってもいいと思います。まあ、つけていった方がすぐ、わかるので、いいかなと思いますね。こういう感じで、つけていこうと思います。いいですね。じゃあ、またね、こう、裏返しにして返ってくるんですけど、ここが一番最後だなっていうのがわかるので、こういうところにね、入れていきます。で、あとはもうひたすらこう一つずつ入れていく感じですね。でね、こういうところが編みにくいなって思ったら、私はもう細編み鎖編みでちょっと切り替えてやっていこうと思うんですよね。まあ、1段目だけだと思うんですけどね、こうやって入れにくいの、いや、どうかな。で、今回もね、結構ボリュームがあるタイプで、だから、まあ、全部使うぐらいの、まあ、これがね、どれぐらいまで編めるかちょっとわからないんですけど、まあ、全部使うぐらいの感じでやっていこうと思ってるんですね。こんな感じにするとね、やっていきます。これもね、安い割にはすごいめちゃくちゃこう高そうに見えるなと思って、この肌触りもめちゃくちゃいいんで、まあ、ちょっとね、編みにくいんですけどね、私もこういう何ミリとかいうかぎ針がね、本当にやり慣れてないっていうのもあって編みにくいんですけど、こうやってやっていきますね。あ、そう、さっき言おうとしてたことはね、この糸を買った時もなんか毎年やられてるのかな、なんかパンドラハウスでこうカゴ盛り、あれのと時のために、ま、待ちますって言われてる方が何人かいらっしゃって、あ、そっかと思って、私まだ忘れててだからね、今回ね、結構その前に買っちゃったから、まあ今年も行かないかな人混みがね、あんまり好きじゃないしっていうところもあって、お正月とかあんまり出歩かないっていうのもあるし、
ああ、そうかな。なんかね、去年教えてくださった時にね、まあ、行こうと思ってたんですけど、カゴ森、あ、そんなんあるんだと思って初めて知ってね、まあ、いろんな方が教えてくださってたんですけど、まあ、絶対行こうと思ってたんですけど まあ今年もちょっと行かないかな、まあ、ちょっと見てみたいなっていう気持ちはあるんですけどね、まあ、また行って買っちゃったら、まあ、また購入品紹介みたいな感じで紹介するのかもしれないですけど、まあ、だいぶ買ったんでね、今回同じものが出るのかな。これもね、こう一玉98円とかそうなったんですよね。これ箱盛りだともっと安い感じですよね、きっと。最後までね、70か70ちょっとやっていこうと思います。まあいい感じですね。なんかこう、なんだろう、取っていきやすいかなと思うんで、まあ細編みでずっとやっていこうかなと思いますね。こんな感じで、まあ結構細編み、鎖編みでやると穴が開いていくっていうのもあるし、なんかそういう編み方にしてはこう結構ガボッと穴開くタイプかなと思うし、なので詰めた感じで今回はこう帰ってきた時も細編みっていう感じでね、ちょっとやっていこうと思ってますね、今のところは。では最後までやってみます。こんな感じで最後までやってきました。ここは一番最後ですね。でここに針を入れて細編みで、細編みして立ち上がり一つするときにいつもこれはね巻き込みます。私あの糸始末を逃れるために、こことここの間にこうやってね巻き込んでます。で立ち上がり一つでこう巻き込まれてますね。で裏返してここからなんですね、根元から。これも巻き込んで編んでいきます。これでも完璧にね糸始末しなくていいんですよで、ここにマーカーをつけて、まあ、早くできそうですね、これ。ね、こうして、細編み、全部細編みなので、めっちゃ簡単に。まあ、なので、割と、今から始めますって方も、やっていただきやすいかなって思うんですけど。まあ、この糸がね、ちょっと、見えにくい編みやすいっていうのはあるかもしれないんで、まあ、こういうところの糸とかをこう変えていただいて、こんな感じになっていきますね。細編みずっとやっていくんで、ちょっとふんわり編みたいわって方はちょっと号数を上げていただいてとかそうなんですね。どうですかね、これ結構ね、まあ、今回もすっごい幅が広がっていったら、まあ、二重にして、まあ、この毛糸が針次第ですね。なかったらこの一重って感じなんですけど、まあ、二重にするとね、割とこうもっといい感じになると思うんですよね。まあ、どうかな、まあ、本当にね、想像でしか今はお話できないんですけど、こんな感じでずっとやっていこうと思います。なんかね、やっぱりこういろいろやってみて、細編み鎖編みで、やっていくっていうのはこうモヘアみたいにふわーってなってるものはこういう穴とかを埋めてくれる感じに見えるから、あ、できたかなっていうところですね。こういうのはそんなにふわーってなってないので、まあ、細編みで全部埋めていくっていうイメージで、私は、まあ、好みがねいろいろあるから、まあ、私はそういう風な感じでやってますね、いつも。結局は細編みにするか、細編み鎖編みっていう柄にしていくかっていうのを決めてるような気がします。まあ、それも何か参考にしていただけるものがあればいいかなと思ってちょっとお話ししてるんですけど、こんな感じにね、ちょっとずっと何段かをやっていこうかなと思います。で一応ね、この一玉終わったところで、まあ、一玉でこれぐらい編めますっていう、まあ、何か目安にしていただければなって思うので、ちょっとご紹介していこうかなと思いますね。なので、とりあえずこの一玉が終わるところまでやっていこうかなと思います。ではやっていきます。この一番最初にマーカー入れたところ、これ裏返して帰ってきたところですね。最初に言ってたところ、ここに針を入れるっていうことですね。ここが一番最後っていう
マーカーをつけてるところ。ここに細編み、ここまでしっかり入れますね。で、立ち上がり一つ。で、裏返して、ここから入れていきますね。ここも落としがちなのかな。ここもしっかり入れていきますね。まあ、その最初、どこからかなってわからないとか、そういう感じの方は、まあ、またこう、重ねていかれるといいかなと思いますね。じゃあ、こう、目落としたかなっていうのも、そこで、まあ、一段だけほどくとか、そういうので、まあ、帰ってこれたりとかできると思うんで。で、またここもね、まあ、次、こう、こうで、また帰ってきた時にどこかわからなくなっちゃうんで、私もずっとね、こうやって入れていこうかなと思います。黒だし、ちょっとわかりにくいんで、まあ、1個目編んだ時にこうやって入れるといいかなと思いますね。細編みの頭に入れてます。こうやってまたね、こう帰ってきた時、ここにさっきみたいに入れて、まあ、ずっとやっていきますね。で、立ち上がりしてから裏返してっていう感じで、ずっとやっていきます。こんな感じで一玉分編めましたね。で、ちょっとね、長細いんで、まあ、こうやって2つに折ってどれぐらいかなっていうのを見ていこうかなと思います。まあ、大体ですね、大体38センチぐらいの、まあ、幅が、まあ、10センチぐらいですかね。まあ、これぐらいが一玉で編めましたね。で、今からつなげていくんですけど、まあ、一応またつなげるところも、行こうかなと思いますね。中から出して、でこうなった時にこっちを裏にしているからまだこれは切ってないんですね、まあ、どっちが裏かっていう目安にしとこうと思って、だからこっち手前になってるんで、手前に糸をこう持ってきて、まあ、裏でつなげるっていう形ですね。でこう手前に置いて、で向こうっていう時は向こうに置いてやりますね。こうやってまあ、手前なので、手前に来ているので、こう手前に糸を出して、で、同じぐらいこう当てて、で、親指でこう押さえときますね。で、これで、こう、新しい糸を引っ張ってきて帰れました。で、ここで2つとも、まあ、巻き込んでいこうかなと思いますね、今回。まあ、こう、次の細編みのところ、ここに針を入れて、で、こう巻き込んで、で、細編みしようかなと思いますね。こんな感じで。で、また次もね、こうですね。細編みの頭針入れて、ここに巻き込んでる状態で、細編み。こうやってすると、ある程度のところまでこう巻き込んで、で、巻き込んだなっていうところで、またね、軽く緩みを解消させて、まあ、カットして終わりですね。これでも糸がつなげれるんで、糸始末も逃れられるんで、こうやってますね。まあ、今回はね、結構分厚い毛糸なので、まあ、二重でこう、まあ、細い糸だとね、こう一本ずつ分けて巻き込んだりとかするんですけど、まあ、今回は2本全部巻き込んでもいけるかなと思うので、2本巻き込んでやってますね。こんな感じでやってます。で、これでまたずっとね、まあ、全部やっていこうかなと思いますね。ではやっていきます。はい。こんな感じでここまで編んできて、まあちょっとね、編み始めてたんですけど、もうこの最後まで編めない感じなんですよね、この。まあこうやって見ると足りそうなんですけど、今までの感覚で足りないんですよね。細編み一つでもだいぶ取るんで。だからこの一段をほどこうと思ってて、まあそれでどれぐらいあるかっていうのをちょっと測っていこうと思うんですね。ここで止めます。で、ちょっとね、余らした分でボタンをつけていくから、ボタンのホールをね、作れたらいいなっていうのを思ってて、ここでクッとしときますね。で、もう糸はカットしておきます。で、シュッと抜きますね。で、ここでまあ、いくらあるかなっていうところで、大体なんですけど、まあこうね、測ってきて75センチですね。75センチ。で、縦が、まあ、5玉全部使ってね。縦が22センチ。まあ、もうちょっと深くでもよかったかなっていうところなんですけど。
これでねボリュームが足りないなってなったらまた一玉買いに行って足そうかなっていう感じではあるんですけど、これで、まあ、イメージ的にはこう何回かこう回してボタン止めるっていう感じでも可愛いと思うし、まあ、こうやって折って、まあ、折るのもね真っ二つに折ってもいいと思うし、こうやって折ってもいいと思うし、まあ、いろいろできますねこういうやり方すると。で左を上にしたいんでイメージ的には、まあ、だからこっちにボタンつけるかなっていうところですよね。でこういう風にして、まあ、どこにつけるかっていうところもあるんですけど、ボタンまあここかなっていう感じですね。2箇所ぐらいでいいと思うんですよね。だからこうやってねねじって何回かねじってこういうこともできるし、まあ、結構簡単に編めて、まあ、いろんなこう楽しみ方ができるから、このやり方もすごい良かったですね。こんな感じでちょっとねボタンをここにとりあえずつけていこうかなと思ってますね。でボタンも、まあ、ちっちゃいのもいいと思うんですけど、まあ、多分大きいの方が合うかなと思ってて、それも好みだと思うんですけどね。これはねインターネットで買ったものなんですけど、こういうのこれ2つつけようかなと思って、まあ、どうですかね真っ黒にフットボタン、これはねセリアで、セリアじゃないわ、ダイソーで買ったものですね。これもちょっと大きめだから、まあ、これでもいいと思うんですよね。まあ、これだとこの穴にね通せるかなって思うし、あ通せますね。だからねホール作らなくてもこのボタンの穴つけなくてもいいかなっていうところで、まあ、このちっちゃいのはいいかな。こうやってねこことここにつけてですね、だからいろんなことができる方が楽しいかなって思うので、まあ、これはねもともと二重でこういう風にもうボタンつけるときに、まあ、二重こうやって重ねて縫い付けてもいいんですけど、どうですかね。まあ、ここはまとめといて、あとはこういう風にしていろいろ使えるようにしてもいいですね。ここだけまとめてもいいかな。で、こっちはいろいろ楽しめてっていう感じで。ですね、ボタンでここだけこうまとめるようにしようかなと思いますね。だいたい、まあだいたいでもつけちゃっても、この穴もいっぱいあるんで、まあいけると思うんで、まあだいたいでつけていこうと思います。で、こう、これぐらいかなっていうところで。これ右ですね。で、私はレインストリートでね、こうやってつけていくんですね。これもケイトザッカーストアーズの黒なんですね。で、これも糸、こういうボタンとかつける用のためだけに買ってたりとかします。で、これも、こういう糸で、あ、これもね、こう、最初通るかどうか見た方がいいですね。なんか糸は通したわ、通らないわって言ったらちょっとショックなんで。で、こんな感じで2本取りにして、いつもつけてます。これもね、こう、1回で済むから、まあ、ボタン付けも何回もこうやったりとかするところを、これはね、まあ、レース糸も1本でも丈夫なのに、2本でやるから、まあ、それも、すごい丈夫だからこうやってね、2本取りでやってますね。もう簡単につけます。まあ、だいたい裏からこう、入れてきて、で、まあ、バツにしましょうかね。こう、バッテンで、ここ、通ってきたからここ、やって、で、後ろで一回くくります。こんな感じで、クッとして、で、もう一回くくっとこうかなと思いますね。で、また次は、こっち。もうこれも一回一回で終わるんで、めっちゃ簡単ですよね。そうして、で、また、まあ、ここくくらなくてもいいですね。次はね、このボタンとこの間のところに針を入れて、でもぐるぐる巻きにして終わりなんですよ、私は。3、4、5、6、7回ぐらい巻いて、
で後ろに戻ってきて、で一番最後だけ、一番最初と一番最後だけこうやってくくって2回ぐらいしときますね。でまあそうですね、この中側に行けばいいかなって思うので、このパカッと開けてここに糸始末してパチンで、次またこっちもこれね、あの玉止めしちゃってるからカットして、でこれも中側にこういうふうに糸始末を簡単に、まあ、糸始末っていうよりは糸を中に移動させてるっていう感じですかね。それでも見えなくなると思うので、こうやってもう一つも同じぐらい、同じぐらいちょっと間を空けて同じようにつけていこうと思います。ではつけていきます。もう一つつけてきましたね。でこういうのとかはねもうカットしていくんですけど、まあ、これ後ろって決めていったんですけど、結局こっちもこっちも見えるように使っていくって決めたんで、まあ、割とまあ綺麗に見えるかなっていう感じで、まあちょっと綺麗にこうやってね、こうやってやると、まあ、自然にはあのなっていくんで、こうやってねこういうとこ全部カットしていきますね。どっちが見えてもいいように。で一番最後のここも糸始末して終わりますね。まあこういうところも自然な感じで終われるように、まあ黒に黒だからね、まあ、そんなに神経質にならなくてもいいので、まあ本当に楽ですよね、この糸始末とかも。こういう感じで、でもうカットしときます、こうやって。でまあ最初っていうかね、いろんなパターンができると思うんですよね、これめっちゃ楽しめると思います。あ、ここも出てた。こうやってからギュギュって、でこうやって二重に重ねて、こうやってねここのボタンこれぐらいかなっていうところをね、こうやって手で穴開けて、こうやって手穴開けちゃう状態で下が回らない、こうやってやると普通に入るんですよ。だからね、ホールなんかボタンをねまた別に穴を作ろうと思ったんですけど、これで十分いけるなと思って、めっちゃ怖いんですけど、まあ、真ん中に持ってこなくてもこう横にあっても可愛いと思うし、でね、まあ、これもねすごいその穴を作らなくていいっていうことでいろんなやり方ができると思うんですよ。もっと締めたいわって方はね、こことかでも多分いけると思うんですよね。こうやって穴を作って、でボタンをねこうやってかけてできますよね。でこれぐらいかなっていうところまたねこう穴を探して、こうやってめっちゃ可愛いんですけどめっちゃ可愛くてめっちゃ便利な感じでね、またふわっとしたいわって方はだってね、これめっちゃいいですね作っといてこうやってね、まあここはもう決まってるんで、これをねねじったりとかしてね、何回ねじるかちょっとわからないですけど、まあこれで、まあ、いろんなのが出てきて、こうやってねここでこうまとめてもいいと思うんですよね。でこういうペタンとしたところは見えたくないわって方はもうこうやって隠してふわっとねこうかぶることもできるし、かぶるっていうか前で開け閉めできるからね、めっちゃいいんですけどこれここでこうとりあえず止めますね。こういろんなことができるから一つで何度も楽しいみたいな、こんなふわっとなりますよね。これだとね、そのねじるのがちょっと難しいわって方とかも、まあ、いけると思うんですよね。まあ、いろんな糸でいろんな組み合わせでやれるのも楽しいと思うし、あ、ここもあった。これもね、何枚かちょっと作っていこうかなと思いますね。こう柄を変えたりとかして。めっちゃ面白いし、すぐ、結構ね、まあ、細編みしかやってないんで、すぐできるし、ですね。だからね、これまたね、こうやって広げて作る、使いたいわって方は
まあ、これを取ったりとかするのもすぐ取れるし、まあ、こういう風に作っておくといろんな感じで使えるんで、まあ、便利かなっていうのは思いましたね。他にもまだまだね、これ使い方がいろいろあると思うんですけど、どうかな。こうやってね、背中だけこう広くして、こうとかね、こうやって広く持ってきたいとか、こういうのもできると思うし、こうかな、こうか、なんかいろいろ使えると思いますね。で、こう直しとくのもこうやってスマートに直しとけるしですね。めっちゃ良かったですね、これ作ってみて。こんな感じで、まあ、簡単に結構割と早く作れたので、まあ結構8ミリで大きめで編んでるからだと思うんですけど、5玉編んで、まあ、何時間ぐらいかな、まあ、2、3時間ぐらいではできましたね。まあいろいろやりながらっていう感じで、まあ、割と早くできたなっていう感じでした。何か参考にしていただけるものがあればなと思って、まあ、ご紹介させていただきました。もっとカラフルな糸もあったので、色もあったので、覗きに行かれるのもいいかなって思いました。はい、今日はこんな感じで可愛いのできました。今日も最後まで見てくださりありがとうございます。